皆さんどうもお元気ですか？ YouTuber の皆様、リスナーの皆様、どうもです。今回は島村の服を紹介したいと思います。こちらミーサクローゼットのモールストラップブラウスになります。見てください、かわいいでしょ。あ、これパンツはね、島村のパンツじゃないんですけど、これすごくね、薄くてね、肌触りがいいですよ。見つけたらね、ぜひ買ってください。私買った時ね、もうこれ在庫少なかったです。残念ながら島村のこちらのシリーズ M、L、LL しかありませんでした。私サイズ S なのでちょっと大きいです。こちらもミーサクローゼットのボーダー T シャツになります。いいでしょ、この丈の長さ、長すぎず短すぎずにいいでしょ。田中里奈さん、我々にこのような服をデザインを提供してくれて、どうもありがとうございます。これね、もうちょっとして涼しくなった時にちょうどいいかもしれません。秋の新作コーデとしてもいいですよ。では最後、テラウェアシリーズです。こちらも M サイズになります。私 S サイズが欲しかったんですけど、 M からしかありませんでした。白も良かったんですけど、私こちらの色が好きだったんでこちらにいたしました。どうですか、後ろは何もありませんよ。普通です、後ろは無地です。生地もね、少しだけ厚めなので、ちょっと蒸し暑い時とかはちょっと不向きかもしれませんけど、少しちょっと肌寒いなって思った日とかにはいいかもしれません。私男ですけど、意外と婦人服似合うでしょ。以上、ミツッピーでした。皆さんご視聴いただきまして誠にありがとうございます。これからも気が向いたら島村やっちゃうかもしれないわよ。その時は見てください。ではね。